でどこが出かけるの昨日、ユノがそんなこと言っていたから。うん、あんたも意外と忙しいのね。商売繁盛なのはいいことだ。にしても遅いな、ウオマサのやつ。ウオマサさんがどうかした今日に限ってまだ来年だ。 晩飯のネタだから、別に急ぐわけじゃないが。ひょっとして、道が塞がってるかどうかしてるのかね。あ、道なんで?。牛乳屋さんも来ないんだよ、うん。ちょっと役所にでも聞いてみっか?。役所はまだやってないでしょう。なんで道が塞がるんだろう?。 僕なんで昨日は風なんか吹いていなかったと思うけどどうぞおはようねえ宿で何かトラブルでもあったの なんかさっきから怒鳴り声みたいなのが聞こえてきてお客さん同士の喧嘩かな助けてくれ あのもしいじゃないお酒かそろそろ飲みたいところね今夜あたりどう で,で、飲みながら思い出話も聞かせてもらいたいわね。君の恋バナよ。それとも 生まれるなだわでしょはあもしかしてラブシーン演じてるのあんな路上で 上司からしたらムードってもんがないと五条君も覚えておいた方がいいよ、うん 何なのよこの人だだ助けてくれ <laughs> 入れてくれ追われてるんだ えは,はやくやつらがやつらが来るくあ <laughs>

ちょっと 様子が変よ。

最初に走ってきたときはあの人まともだったわよそれは起き上がったときにはいきなり人が変わっていた Huh? <laughs>